ME51、エルグランド。平成20年式 ME51、2.5、リッター。エアコンをオンにすると、2500回転あたりから変な音がします。エアコンをオンにすると、異音が発生。E51、エルグランドで、同じような症状が起こっているようですね。最後までご視聴ありがとうございました。